今回の動画は春の植え替えをして2ヶ月経過したので、その後の成長を見ていこうと思います。で、植え替えは2パターンでしたんですが、まず1つ目のパターンがこちらの動画で紹介した培養土を2割配合した土に植え替えをしたグループと、無肥料の土に鉢のサイズだけアップさせた鉢増し植え替えをしたこの2パターンで植え替えをしています。ちょうど植え替えから2ヶ月ぐらい経過したので、どのぐらい成長しているのか植え替えから2ヶ月間の動きを見てみようと思います。まずは培養土を2割配合した土なんですが、土の配合は赤玉小粒3杯、鹿沼土細粒1杯、培養土1杯の割合で配合した土です。培養土は花心さんの培養土を使っています。この配合は我が家の環境で乾きやすさを重視した配合になります。で、植え替えをしたのが3月6日に植え替えをしています。培養土を2割配合した土に植え替えをした苗は A の25プラ鉢に満たないサイズの苗を培養土を含んだ配合土に植え替えをしています。今映している映像は植え替えをする前の苗の様子になります。なので約2ヶ月前の3月の苗の状態になります。植え替えをした時の根の処理の程度なんですが、引っ張って切れる古い根だけを取っていて、そこまでがっつり根は処理していないです。なので割と根は残した状態で植え替えをしています。最後に化粧石代わりに鹿沼土細粒を敷いています。これは特に理由はなくて、見た目が統一されるので敷いています。Open up my heart and you'll find love, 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 love. Open up my heart and you'll find love. It will never grow old, even when we grow up. It's up to us to stop and smell each rose. They're the colors that we show.Feeling that we trust, and it's the brush that we both carry. You don't ever have to look too far, you don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, love, love.It seems to lead to nowhere. No matter where you are, no one
apart. Open up my heart and you'll find you don't ever have to look too far. You don't have to cover up your scars. You're perfect, darling, just the way you are. So before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, love, love. 今回植え替え後から2ヶ月間の成長をこうして見てみたんですが、それぞれのペースでみんな成長をしてくれていました。それと環境や苗の性質によって違いが出てくるので、この土を使えば必ずこうなるということはなくて、同じタイミングで同じ配合で同じ環境で植え替えをしてもこのように個性が出ています。それと苗の成長はやっぱり水やりの頻度で随分変わってくると思います。次は鉢増しだけして無肥料の土に植え替えをした配合になります。割合は赤玉小粒3、鹿沼土細粒1の配合度になります。どれも鉢のサイズを一つ大きくした鉢に植え替えをしています。で、中には同サイズのまま植え替えをしている苗もあります。で、根の処理なんですが、こちらも同様で軽く引っ張って取れる古い根だけを処理しています。で、こちらも同様に鹿沼土細粒を最後に敷いています。こちらの無肥料鉢増し組は目立った成長を見せる苗はなかったんですが、古い根をリセットして新しい土に植え替えたことで根が水分をよく吸収してくれるので、みんなよく水を吸って見た目はふっくらした苗に少しずつ成長しているのが分かりました。なので植え替え自体にはとても意味や効果はあります。